夜ともす、前回の続きからプレイしていきましょう。さて、スメラギさんに、マヤちゃんの内なる秘密というか、が暴かれたところからですね。マヤチどうしたの？マヤちゃん！すごい声がしたけど、どうしたの？最悪のタイミングだ。涙でぐしゃぐしゃになった顔をドアの方に向けると、スーちゃんたち3人が戻ってきてしまっていた。でも、どう考えてもさ、スメラギさんが泣かしたっていう話になって、まあ実際そうなんだけど、みっともない顔の私と平常運転のスメラギさんの間で混乱しながら視線を泳がしていた3人の中で一番最初に動いたのはやっぱりルイちゃんだった。お前何してくれてんだこら！いつもよりも汚い言葉遣いでスメラギさんに飛びついてその襟首を掴む。ちょっと落ち着きなさい。レイ、レイコちゃんはいつもの間延びした喋り方をうっかり忘れたように、そんなルイちゃんに素早くしがみつき振り下ろそうとする右手を必死で押さえている。ちゃん、大丈夫？来ないで！え？私を気遣って近づこうとしたスーちゃんを思わず制止する。今はダメなの。知られたくなかった醜い私を暴かれた。こんな状態の私、スーちゃんに見せたくない。離せよ、レイ！どうせこいつがひどいこと言って、マヤッチを泣かせたに決まってんだ！私が悪いっていう部分に関しては、否定はしないわ。ほら見ろ！やっぱぶん殴って！でも、私の言葉に反論があるなら、それは青柳さん、あなたが自分でするべきよ。あなたが私に自分自身の言葉と意思で反論するべきよ。こんな風に誰かに代わりに怒ってもらう、守ってもらうのではなくね。目の前で殴りかかろうとしているルイちゃんなんか見えていないのかのように、スメラギさんは私だけを見据え語りかけてくる。あなたの言葉で、あなたのやり方で、あなた自身の意思で私を殴りに来なさいよ。それなら私いくらだって受けて立つから。初めて聞くスメラギさんの大きな声、思わず伏せていた顔を上げるとスメラギさんと目があった。その目は苛立ちともどかしさとか混じった不思議な色をしていたけど、綺麗でまっすぐな色に見えた。受けて立つ？何を言ってるんだろう。私がスメラギさんに挑む。頭の中でそう言葉にしたとき、何かがカチリとはまったような気がした。そうか、私奪われたくないって声を出していいんだ。弱いから、怖がりだから、泣き虫だから、誰かの後ろにいなくちゃいけないんじゃなくて、弱くても怖がりでも泣き虫でも欲しいものを欲しいって叫んでいいんだ。何言ってんだお前、意味わかんねえよ。やっぱ一発ぶん殴って。私うわマヤちゃん。今まで出したことのないような大きな声が出たことに自分自身も驚いたけど、スーちゃんたちが一番びっくりした顔で私を見ている。だけど多分、私これからもっとみんなを驚かせてしまう。それでも、私の口から出てくるこの言葉を止めることができない。だって私、やっぱり私、奪われたくないから。私、あなたに挑戦します、スメラギさん。メインパートの座を、スズちゃんの隣をかけて。絶対勝てねえよ。うお、なんなの。お姉様はバンバン切りに来てんの。7幕無気力の音。無気力って誰なんだ。よし、これでおおむね完成形に近づいてきたわね。今日何度目かの合奏練習を終え、お姉様は私を見て満足そうに微笑んだ。そうですね、と笑顔で返してみるけれど、きっとうまくは笑えていないことくらい自分でも分かっている。休憩にしましょうか。今日は私がお茶を入れてあげる。そんな私の明らかに何かあったかを聞いてほしいと言わんばかりの甘えた態度にも、お姉様は怒るでもなく、責めるでもなく、
ただただ優しい笑顔と言葉をくれる。じゃあ私がお菓子を用意しますと立ち上がろうとすると、人差し指で軽く制止された。いいのよ、今日は私がやるから、あなたはそこで座って待っていなさい。そんな風に微笑まれたら逆らうことなんかできやしない。私は観念しておとなしくテーブルでお姉様のお茶を待つことにした。せめてお姉様の好きな BGM くらいは用意しておこうと、棚から探し出した黒髪のレコードに針を落として。それでどうしたの？何か二重奏の出来に不安があるの？お姉様の入れてくれた少し濃いめのアールグレイを口に運びながら、私は慌てて否定する。お姉様との演奏に不安なんてあるわけないじゃないですか。それは紛れもない本心だ。ここでこうしてお姉様と過ごし、演奏しているその時間だけが私の心の拠り所。そしてお姉様が見出してくれた私の演奏は、自分で言うのもおかしいけれど、練習を重ねるごとに完成度が上がっていることを私自身も実感している。このままのペースで練習すれば、休み明けの演奏会での発表は滞りなく成功するのは間違いないはずだ。なら、どうしてそんな浮かない顔をしてるの？それは、あなたみたいなどこの馬の骨ともわからない転校生、さよこ様にはふさわしくないわ。演奏会のようなたくさんの方の目に触れる場所でこそ、さよこ様の隣に並ぶにふさわしい品格のある方と演奏すべきよ。私、この学校に来るまで家柄とかってくだらないなって思ってたんですよね。いや、それは今でも本心からそう思っているけれど、それに縛られる人が案外多いことも分かった。外から見ているところには分からなかったけれど、それぞれが複雑な事情を抱えていることも、この学園で過ごすうちに理解してきたことも本当だ。もちろんそんなものに縛られず、何の偏見もなしに私を受け入れ仲良くしてくれる友人たちには感謝以外の言葉がない。だけど世の中にはどうしたってそのしがらみから抜け出せない人っているんだな。またあの人たちに何か言われたのね。この人なんかしそうだ。私の少ない言葉から何かを察したらしいお姉様は少し厳しい表情になる。まあそうなんですけどね、いつものことではあるのだけど、それでも今日の一言には打ちのめされたような気持ちだ。あの言葉がいつまでも頭の片隅にこびりついて離れないから、お姉様の慰めが欲しくてつい全部話してしまう。あなたなんかお姉様にふさわしくない。お姉様は毛色の違う野良猫が珍しくて気まぐれに餌をあげているだけですって。何を勝手なことを。そのような品格のない物言いをするような人間こそ奏曲部に、いいえ、神楽原にふさわしくないというのに。まあそれ言っちゃうと、私も売り言葉に買い言葉で相当ひどい言葉で応戦しちゃったんで、なんともかんとも。野良猫は野良猫らしい戦い方で返してやった。ただそれだけのこと。別に自分が野良猫の立場であることを否定しないし、ただその野良猫を気に入ってくださったお姉様の優しさと愛情を気まぐれなんて言葉で、なんだっけ、貶めるだな。貶めて欲しくなかった。こっちへ来て。突然お姉様が私を抱き寄せる。あなたは何も心配しなくていいわ。私があなたの音を、あなたを選んだのだから。お姉様の体温を感じながら、私はそっと目を閉じる。心ない連中と、蝶々欲しいのやりとりを繰り広げたおかげで、思った以上に疲れていたのかもしれない。そのぬくもりの心地よさについついまどろんでしまう。そっか、お姉様がそう言うならいいか。そうつぶやいた私をお姉様はただ優しく撫でてくれる。このまま時間がずっと続きますように、ただそれだけを願って目を閉じた。
押したの。どうしたの、スズ。壊れたサイレンみたいになってるわよ。うわあ、モヤモヤする。青柳さんたちのこと。それもそうだけど、それだけじゃなくて、なんて言うんだっけ、こういうの。そうだ、アビラ運剣ソアか。え、まさかとは思うけれど、四面楚歌って言いたいわけじゃないわよね。それそれ、マジで。ゆうかちゃんすごいね、びっくりだよ。私もびっくりだわ。すずのとこのお寺って二教系。とにかくなんかゆうかちゃんがその四面楚歌になってるのがモヤモヤするの。メインパートのオーディション。話を聞いていた他の部員たちがさ、演奏の方向性は決まっていて、新しいアレンジ楽譜もできました。それに伴い、改めてメインパートに適任なのは誰なのかを公平な目線で決め直すべきではないかと。まやちゃんの保健室への爆弾発言の後、ポカンとする私たちをよそに、ゆうかちゃんはあっさりと分かったわと答えた。そしてその場でメインパートのオーディションを行うという提案をした。まるであらかじめプランを用意してあったかのように。その説明を顧問であるたやちゃん先生に改めて説明しているのだ。これまでの楽譜はメインパートの技巧を聞かせることを主眼とした正統派のものでしたが、新しいアレンジでは技巧の割合を下げ、その分音への解釈や一音の丁寧さを重視しています。つまりただ技巧があるという理由でメインパートに私が選ばれた意味がなくなるわけです。とはいえ、部の代表として次期部長であるイザヨイさんがメインパートを務めるべきという点は変わりません。だから技巧レベルの上限が下がっている。イザヨイさんと合わせてより良いのは誰なのかという視点でメインパートを選び直すべきではないかと考えます。理屈は分かったのか。でも大丈夫なの？そこから改めて練習をして大会に間に合うのかしら。はい、そこは問題ありません。オーディション後のスケジュールが多少押すことは事実ですが、メンバー確定の後、練習時間の延長を許可いただければリカバリーは可能です。そう言って優香ちゃんは作り直した練習スケジュールが記された紙を先生に渡す。優香ちゃんから渡された紙をじっくり見つめてから、しばらく目を閉じて考え込むようにした後、たいちゃん先生は顔を上げ、私たち全員を見ながら口を開いた。なるほど、わかりました。審査は5日後、私が行います。イザヨイが本手を、その他の4人が順番に替え手をするっていうことで構わない。やりとりを見守っていた部員たちが一層ざわつく。無理もない。転校初日のこともあって、ゆうかちゃんにいい感情を持っていない部員が多い。そしてこれは事実上のゆうかちゃん VS 総局部だ。あ、そのことなんですけど。そのざわめきの中、レイコちゃんとルイちゃんが手を挙げた。うちら二人は最初から棄権するよ。伴走希望ってことで。もはやざわつきを超えてどよめきが広がる。そうすると参加するのは実質スメラギと。はい、私です。どちらがすずちゃんの演奏にふさわしいか、審査よろしくお願いします。部員たちの視線が一気にまやちゃんに集中する。まやちゃんはこういう時顔を真っ赤にして私たちの後ろに隠れてしまうような、そんな女の子だったはずだ。だけど今のまやちゃんは少し震えてはいるけど、堂々とその視線を受け止め、そこにいるのだ。そこまで好きか。あれからすでに3日、審査の日までは予定していた練習は延期して個人練習を行うということになってから、ゆうかちゃんは練習室にこもって一人黙々と練習している。もちろん私も本来なら部室で個人練習に励むべきなんだけど。私のことなら気にしなくていいって言ってるのに。部室に戻った方がいいわよ、部長代理さん。そんなこと言われたって気になるよ。それに今の部室私の居場所ないし。
つうわけでみんな、マヤっちはうちらの思いを背負って代理戦争に打って出ることになったわけ。全然背負ってないんだけどな。オーディションの開催が宣言され、ゆうかちゃんはすぐに練習室を一つ押さえる約束をたいちゃん先生に取り付けてそちらに移動してしまった。ゆうかちゃんのいなくなった部室で部員たちを前にるいちゃんが演説でもするように腕を振り上げる。元来ノリのいい部員たちは特に戸惑う様子もなく、おーっと愛の手を入れて盛り上がっている。ちょっとるいちゃん何を言ってるのという顔でオロオロするまやちゃんは、さっきまで堂々とした姿を忘れたように私たちがよく知るいつものまやちゃんに戻っていた。無理もないと思う。突然よくわからない寸劇に巻き込まれているんだ。思えばここ数日みんなには辛い思いをさせたと思う。ポットでの転校生に好き放題言われて悔し涙を飲んだ者もいただろう。なんで泣いてんの。そいてるいちゃんが芝居がかったためを作るとううと泣き出す部員数人。もちろん急がなきなんだけど、総局部は一丸となってこれよりマヤッチのサポートに入る。あの偉そうな転校生に一泡吹かせるため、うちらはマヤッチの練習を全力で支えるぞ。もちろん団体操の練習に支障のない範囲でな。ルイちゃんが拳を突き上げると周りの部員たちも同じ仕草でおおと団結の声を上げた。総局部に自由を取り戻せ。奪われてない。別に自由は奪われてないから。もう何を言ってるのかわからないが、ルイちゃんたちのテンションはどんどん高まっていく。よくないね。誰もがマヤちゃんを応援して声を張り上げる。どうも、私頑張ります。よし、そうと決まれば本日からこの部室は作戦司令部とする。作戦？何の？最初に諸君に悲しい事実を伝えなければならない。うちらのリーダーであるべきいざよいすぐだが、スズッチはすでに敵対勢力によって洗脳されていることが判明した。はあ？みんな悲しげな素振りで私を見ている。ショックのあまり倒れ込む部員もいた。顔が笑ってるけど。そういう設定でいくのね。いつからここは演劇部の部室になったのか。敵の洗脳は非常に強固で、これを解くためにはうちらの希望の戦士であるマヤッチが奴を打ち倒すしかないのである。ということで、うちらの作戦が漏れないようにこれから5日間、部長代理や司令部に出入り禁止とする。敵の本拠地にでも行っているがいい。おいおいおい、ちょっとどういうこと。すずちゃん、すずちゃん。るいちゃんが手を挙げると同時に数人の部員たちが私を部室から押し出していく。なんなのこの団結力。むしろ部員を洗脳している悪の首領はスーちゃんでは、ルイちゃんではないかないのか。そんな疑問を覚えている間にも私はどんどん押し出す。マヤちゃんの叫び声も同じく、あれよあれよという間に私は別室から追い出されてしまった。別室の外で呆然としていると、後からレイコちゃんが出てきた。手には別室に置きっぱなしだった私の荷物を持っている。出ていけと。なんかおかしなことになってきたわね。はい、これすずちゃんの荷物。うん、ありがとう。ていうかこれ本当に5日間続けるの？困惑する私にレイコちゃんは困ったように微笑む。多分そうなっちゃうわね。でもちょうどいいかもしれないわ。ルイはそこまで考えてないかもしれないけど、スメラギさんのことに不満を抱いている部員がいることは事実だし、このオーディションでやるだけやって結果をはっきりさせればみんなすっきりして遺恨も残らないんじゃないかしら。それにこの状況じゃどうしたってスメラギさんが孤立しちゃうわ。スメラギさんに寄り添ってあげる人も必要でしょ。多分ルイの本心はそれじゃないかしら。
ルイちゃんはユーカちゃんが一人ぼっちにならないように私が大手を振ってそばにいてあげられるようにしてくれたということ。スメラギさんのこと認めたい気持ち半分、苛立ちが半分、そんなあの子なりの思いやりってところかしらね。不器用にも程があるだろう。あ、マヤちゃんから。扉一枚隔てた中にいるマヤちゃんからスマホにメッセージが届いた。おそらくレイコちゃんのようには抜け出せない雰囲気なんだろうな。私は大丈夫。レイコちゃんやルイちゃん、部員のみんなと頑張ってみる。スーちゃんの隣に立つためにスーちゃんに手伝ってもらうのは違うと思うから、だから待っててね。マヤちゃん、マヤちゃんもそういう気持ちみたいね。大丈夫よ。マヤちゃんと部員たちのことは私たちがちゃんと面倒を見ておくわ。スズちゃんはスメラギさんのフォローをよろしくね。画面を覗き込んで笑うレイコちゃんに背を押され、私は不安を抱えたまま部室を後にしたのだった。まあ不安しかないわな。こんな、まあ、あちらがどういうつもりなのか察しようもないけれど、私としてはありがたい状況ね。はい、ということでここで一旦区切りましょうか。それではご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。